はい、こんにちは。私はNguyễn Văn Hồngです。今年39歳です。Quảng Bìnhから来ました。どうぞよろしくお願いします。今、大事に釜で勉強していまはい、今会話してください。ただいま。す。お帰りなさこれ、京都のお土産です。い。どうもすみません。祇園祭りはどうでしたか？面白い方で、とてもにぎやかでした。祇園祭りは京都の祭りで一番有名ですね。奨励館、写真をたくさん撮りました。これで、わあ、強い人ですね。ちょっと